ジューシーだよー。時刻は11時になりました。2022年8月12日金曜日、不思議レモンネットラジオ、こよいシグナルラジオでフライデーということで、金曜23時の不思議レモントークサウンドへようこそ。不思議レモンです。さあ、あっという間の1週間でございました。今日のオープニングトークですけども、今、地上波でカラオケ番組が非常に量産されているということで、まあそちらのね、理由、そして不思議レモン鉄拳会を今日は話したいと思います。そして今日は金曜日でございますので、金曜名物のフライデーレモンライブということでね、新旧問わず私のライブ音源をご紹介したいと思います。その後は不思議レモンの最新情報、不思議レモン何でした、レモンニュース&エンタメチェックですけども、3年ぶり行動制限なしのお盆がスタートということで、帰省ラッシュが本格化。最北無人駅の稚内にある幕開駅がですね、まあ来年度も存続するということでね、こちらの、ニュース。そして、松本人志さんのドキュメンタルがですね、シリーズ初の一周格闘技戦スタートということでね、そのような話題を今日お送りしたいと思います。そして、金曜日といえばですね、今日のネットのワードをチェックする、不思議レモン急上昇ワードチェックということでね、今日の、話題となった、ネットワードは何でしょうか。その他、シスポのコーナー、レモンの千葉ロッテマリーンズ応援曲ということで、マリーンズの情報、そしてエンディングは来週の不思議レモンを予告する不思議レモンネクストということで、まあ、不思議レモンの夏休みも近づいてきておりますけどね、そのような感じで今日も11時が30分間にどうぞよろしく。8月12日の現代ビジネスの記事から、再ブーム、苦肉の策、民放各局がカラオケ番組を量産する唯一無二の理由ということでね、今地上波では非常にカラオケ番組が多くなっているということで、まあ確かにテレビ全く見ない僕でもですね、まあ動画とかのその予告とか各、まあチャンネルの予告とかでですね、まあなんかこういうカラオケの番組のなんか予告みたいなのが流れてきてですね、またこんなのやってるんだとか思いながらですね、まあ見ているんですけども、まあなんでカラオケ番組というのがこう流行ってるかというとですね、まあファミリー層がまあ見るということなんですよね。でまあ結局いろんな年代の歌をまあ歌うわけですから、まあ言ったらね、その親世代もそうですし、まあ子供世代でもそうですし、まあその辺のこう全ての層をまあこう囲い込むような歌を、まあその出る人たちが歌えばですね、まあみんな見るわけじゃないですか。まあそういうことで、あとまあ、配信のまあ今時代でございますから、地上波の配信ではなくて、まあ、直で見てもらうということで、まあその採点によるハラハラドキドキ感とかですね、まあそういう、まあ配信では絶対見ないような、まあとにかくカラオケ番組って配信では見ないんですって。まあ僕なんかでしたら、その普通に地上波でやってても絶対見ないと思いますけど、くだらねえな、なんで人が歌ってんの見なきゃいけねえんだよって話なんですけども、まあそんな感じで、まあ、こういうものが流行ってるということなんですけどね。まあはっきり言って苦肉の策としか言いようがないと思いますよね。しかしつまんないよねテレビってね。あ、もう本当になんかクイズ番組かね、こういうカラオケ番組、そんなしかないんじゃないですか。あとなんか、知識をこう売りにするような、なんか過去のなんか歴史のやつとかね、なんか本当ちょっとこう面白くなくなって、ただ唯一、まあこのカラオケ番組とかはどうでもよくて、唯一、まあ、地上波というかテレビがまあシェアというかされるものはもう間違いなくスポーツでしょうね、サッカーとか。ただスポーツも例えばアベマ TV がですね、まあ今度のワールドカップの全放送をまあね、放送権を掴んだみたいなことを聞くとですね、果たして今後、テレビで見るかって話ですよ。というのも、うん、もちろん大画面で見たらいいですけど、もういちいちその大画面でギャーギャーワーワー言うよりも自分の部屋でこっそりと、まあ、スマホで見た方が落ち着くという人も、まあ、結構増えてると思うんですよ、そっちの方がね、うん、でまあその SNS で自分たちが気が合う人たちとつながって、ツイートで盛り上がるというようなね見方を考えると、まあそのテレビもいらないのかななんて思ったりしますしね、うん、まあ本当にまあきついですよね、地上波というか、もうないよね、何もはっきり言って。ドラマとかも結構今は配信、例えばアマゾンとかそういうものでも、まあ、今日ご紹介するね松本さんのあれもそうなんですけどね、そういうのを見てると、
まあ、ますます厳しいかなと思うんですけどね。この番組は資源音楽レーベルの提供でお送りいたします。フライデーレモンライブ。このコーナー、新旧問わず私のライブ音源を紹介するコーナーでございます。それではまずこの楽曲からスタートです。あなたのリフレッシュな夢の中
東京の皆さん、こんにちは。拍手を。Thank you.
しました。令和4年8月12日のフライデーレモンライブ、今日は夏に合いそうな4曲セットしました。1曲目、シゲレモンで熱帯夜ライブイン大阪、2曲目、シゲレモンでバラデコンジャライブイン代々木、3曲目、シゲレモンで鏡ライブイン大阪、そしてラストがメロディーライブイン大阪、今日は4曲お送りしました。フライデーレモンライブでした。シゲレモンにした。このコーナーは最新のシゲレモンニュースを自分自身で言っちゃうというコーナーでございます。ネットの配信予定行ってみたいと思います。朝9時本日のシゲレモーニングカフェ、今日はロードランナースタジオライブということでね、シゲレモン公式の方で朝9時配信しております。正午シネコニャンズアワーということで、今日はプレイバックシネコニャンズの風景ということで、本日ボジュ、お誕生日、過去仮おめでとうございますということでね、去年のぼじこちゃんの誕生日のね風景でございますけどもね、ぜひ見てください。正午シネゴニャンデジタルハウスにてプレイバック配信しております。6時レモンチューブステーション、今日の最新楽曲のご紹介、ボーイパブロ Be Mine ということでね、なかなかボーイパブロっていい名前ですよね。なんかちょっとこうホーキーな感じもしますし、いい名前ですよね。ロジャネモンジュリーステーション、今日はジュリアなりさ、細かすぎる沢田健二ネットワードチェックでございます。先ほど6時半シゲレモン、シゲレモンニュース、沢田健二 YouTube チャンネル、レモンジュリーステーションにて配信しております。7時本日のシゲレモンニュースということで、今日はフライデーレモンライブね、先ほどおかけしました告知となっております。10時から1年前のシゲレモンコンテンツを再発信、プレイブラックシゲレモン1年前のシゲレモンニュースはファンサイト演奏室、1年前の雇用シグナルラジオでフライデーはシギテレビジョンにて先ほど10時プレイバック配信しております。ぜひチェックしてみてください。11時からこのラジオ、現在はシゲレモン公式 YouTube でプレミア公開中、プレミア公開終了後、シギテレビにて配信。シゲレモン公式で概要文同時に配信しております。今日のネット配信予定でございました。今日のシゲレモンシジュールということで、今日は以前に松屋に行こうと思ったら、決済が使えなくて、で渋々吉野家に行ったという話したと思うんですけども、どうもあれ以来どうもこの、こう、なんか口がもう松屋が欲しくてですね。今日はもう朝から松屋行ってきまして、きっちり使える決済をですね、アプローチに導入してですね、行って、で、きっちり、やっぱり松屋が好きですね。なんか知らないけど、やっぱりお味噌汁とセットでついてくるというのがなんか、いいですし、味も自分には一番しっくりきてるのかなという、感じもしますけどね。で、帰ってきて、朝からシゲレモンコンテンツ制作、お昼の1時半ラジオ収録、2時半過ぎ、ジュリー音声収録、そんな感じの今日も1日でございました。シゲレモン何したでしょう。レモンニュースアンダーエンタメチェックのコーナーでございます。このコーナーは最新のニュースアンダーエンタメを独自の視点であやこや言うコーナーでございます。昨日8月11日木曜日のお昼1時から本日8月12日金曜日のお昼1時までのニュースとなります。
こちら8月11日産経ニュースより3年ぶり行動制限なしのお盆帰省ラッシュ本格化ということで、 JR 東海によりますと、10日から17日の東海道新幹線の指定席は7月25日時点で約73万席の予約が入ったということでね、またなんかホリエモンが ぶつくさ言いそうなね、お盆に帰るのぶっちゃけどうなのみたいな言いそうな感じでございますけども、まあとはいえ、まあ、それだけね、まあコロナはまあ非常に流行しておりますけども、ある種まあ正体が分かったという感じで、まあね、もちろんそういうまあなんていうのが防御とか、そういうまあコロナに対するね備えというのはまあ非常に大事なんだけども、やっぱりまあかかってもまあ皆さんね、まあインフルエンザみたいな感じで戻ってきているという部分がまあ安心感というか、まあそういうのもあってですね、まあこれだけまあ行動制限もないし、行政的なね、ね、自分たちももうどんどん、行こうという感じになってるのかなと思ってるんですけどもね。まあ一時はそのお盆に帰って田舎に帰られると、そのまあ言ったら田舎の方々がですね迷惑かけるというのもありましたよね。田舎って結構そういうなんていうのかな、よそ者を嫌うみたいなところありますから、よそ者じゃないけどもコロナを持って帰るみたいなところがまあ非常にこうね、潔癖さみたいなのがあったりしたんだけども、まあそういうのももう移れてきているという証拠なんでしょうかね。こちら8月11日の産経ニュースに、最北無人駅の稚内ばっかり駅来年度も一転存続ということで、市は6月5年度以降は維持しないとの考えを表明したが、地元住民らの反発を受けて見直したということなんですけどね。いやでもね、本当に非常に味わいのあるあのいい感じの駅というか無人駅というか、こういうのはなんか変に取り壊すというかなくすよりもね、置いといて無人なんだからね、別にいいんじゃないですかね。あのどうなんですかね、これは JR 北海の、北海道の駅ですから、スイカみたいな感じのものは使えるんですかね。うん、どうなんですかね、その辺はね。改札口とかもやっぱりない感じなんですかね。でも味わい深いいい感じですから、面白いですよね、こういうの。逆にね、こういうのがなんていうのかな、その観光とかの名所になったりすると思うので、変に取り壊すっていうかなくすよりも維持していく方が僕なんかいいんじゃないかなと思ったりするんですけども、こちら8月10日テレ朝ニュースより、赤ちゃんに寝ながらミルク、こいつ投稿新しい命祝福も、批判殺到病院謝罪ということで、病院の助産師が生後間もない赤ちゃんに横たわりながらミルクを飲ませているということで、しかもその、こいつ止まっちまっとるわというような、こう、なんていうの、会話をしているという赤ちゃんに対してですね、こいつ呼ばわりをしているということで、まあ非常に炎上しているということなんですけどもね、それは炎上するだろうなって話で、まあ結局その助産師さんとか、まあ病院のナースの方々はですね、まあ非常に忙しい、まあ激務だというのはよく知っているんですけども、まあなかなかやっぱりね、そのストレスみたいなものでこういう緩みみたいなの出てくるのかなと思うんですけどもね、やっぱりまあでもプロとしてね、お金もらってんだから、まあこういう本当に態度はダメですよね。CM の後は、金曜メモとのシレモン急上昇ワードチェックです。シレモンファンクラブ演奏のお知らせです。シレモンの楽曲、ネットライブ、テレビ、ラジオ、すべての観覧、そしてフシギレモンデジタル写真集の観覧、リアルライブ、フシレモンリリース楽曲、グッズの先行予約など盛りだくさんの内容となっております。ファンクラブ入会費用は月額3300円です。詳しくはフシギ音楽レーベルの演奏詳細の欄をご覧ください。フシギレモンのデジタル写真集、屋根裏の果汁物、ポスター写真にプライベート写真配信中。月額1100円、月額1100円、月額1100円。不思議音楽レーベルの音楽配信サブスクリプションサービス TrueFine、 月額1100円で不思議音楽レーベル全アーティストのシングルアルバムがフル視聴できるサービスです。詳しくは不思議音楽レーベルサイトまで。フシギレモンライブスペース電脳フシレモショー、月額1100円でフシギレモンの新旧ライブ音源動画がご覧になれるサイトです。詳しくはフシギ音楽レーベルサイトまで。フシギテレビジョン、フシギ音楽レーベルのネットテレビ、ネットラジオが聞き放題、月額1100円、フシギテレビジョン、フシギテレビジョン、フシギテレビジョン。
シネコニャンズデジタルハウスへようこそ。不思議レモンの可愛い愛猫たちの写真動画が月額1100円で見放題。不思議レモンニャンズデジタルハウスへどうぞ。シネモン急上昇ワードチェーン。このコーナーは Google や Yahoo、Twitter の急上昇ワードをチェックするコーナーでございます。まずは Google のトレンド、本日8月12日、の、トレンドベスト3出ております。小野田君 NIN八戸学院構成となっております。次はヤフーの急上昇ワード、本日13時更新分、岩瀬愛工大名電ヒャダイン、名電、八戸学院構成、荒井大、珍しいこれ名前ですよね。荒井大っていう八戸学院構成のピッチャーの名前ですよね。八戸学院構成更新、コミックガルド長嶋一茂、平和の噴水小野田君、ランニングホームラン、内村、義弘、佐立桃子舞台、川場田園プラザ、厚生学院高岡咲、有馬。最後は、ツイッターのトレンドベスト10、サンソフトザ・リバーティンズ、岩瀬の息子、浮気どころ萩本欽一、ポケモンレンジャー、ランニングホームラン、バンドエイド剥がすような分かり方どんな分かり方だって感じですけど、読売ランド名電となっております。シスポー、ここからはスポーツの話題をお送りしたいと思います。レモンの千葉ロッテマリーンズ応援曲、ホークスとの3連戦3戦目3対4で敗れるということでね、まあせっかくの種市復活のね、まあ登板だったんですけど、まあ種市はまあ3失点で、まあ、3回で降板ということなんですけども、まあどうなんですかね。まあ非常にスライダーは、やっぱりいいなっていう感じで、でこう伸びるストレートみたいなのも片鱗もありましたけども、やっぱりちょっとね復活したばかりということで、まあなかなか厳しい感じで、まあこれからかなという感じはしましたけどね。まあただやっぱ打てない、そして最後増田が打たれるというね、増田劇場で幕切れという感じでございましたけど、まあマーティンは9号ツーランでね、4番に座ってどうなのかと思いきや意外に打ってくれたという、佐々木千早は、その種市の後にね2回無失点でいい試合の雰囲気を作ってくれましたけどね、残念です。シレモニュースは最後に1件だけ、オリコンニュース、8月11日から松本人志ドキュメンタルシリーズ初の異種格闘技戦に香取慎吾、綾野浩二、翔、高野花浩二ら集結ということで、まあ、僕も好きなドキュメンタルのシリーズ第11弾がなんと芸人ゼロで、このようなまあいろんな分野から、騎士団の綾野浩二さんとか香取慎吾さんとか上地雄介さん、高野花さん、高橋克典さん、武坂正直政さん、マイファーストストーリーのヒロさん、ということでね、すごいメンツですよね。高橋克典さんはイケメンタルの方で出ておりましたけどね、面白いんで、高橋さんは面白いですよねこれは見たいですね。これは見たいというか全シリーズ見てるんで、ぜひ、また見るという感じでね、まあ、このラジオでもまた感想など述べたいと思います。来週のシネマ予告する、シネマネクストネクストネクストということで、まあ来週はお盆ですよね。まあ本格的なお盆ということで、まあ私また関係ないんですけど、毎年。まあ、いつも通りの感じの、このラジオのね、配信等で、来週も頑張りたいと思います。まあシネマ、夏休みは9月入ってですね、2週間ほどお休みというふうになりますので、また、8月中にね、まあ、告知などしたいなと思っております。ということでお送りしました、シゲレモンネットラジオ、ご用意しながらラジオでフライデーということで、また来週お会いしましょう。シゲレモンでした。